はいどうも、ムーンベースカズです。今回はデイトナの D ユニットプラスの紹介です。デイトナの D ユニットはバイクから電源を取る時の定番ともいえる商品です。今回はアクセサリー電源だけではなく常時電源も取れる D ユニットプラスのディテールと取り付け方法を詳しく解説していきます。 D ユニットの取り付けはどのタイプも基本同じなんで参考になると思います。それでは行ってみましょう。バイクに電源が必要な機器、例えば USB 電源やドラレコ、ETC、電熱ウェアなど、そういったものを取り付けるときの必需品といえば、デイトナの D ユニットですね。バッテリーから直接取った電源を複数機器に分配できる優れものなんです。もちろん D ユニットを使わずにバッテリー直やバイクのいろんな場所からアクセサリー電源を取るっていう方法もあります。でも複数のデバイスをつけると純正の電装品への負担が増えたり配線が煩雑になるなどトラブルのリスクが増えます。でも D ユニットを使うとそういったリスクが軽減できて、しかも義母子端子にコードを挿すだけで電源が簡単に確保できるんです。今回ドラレコを新たにつけるんで D ユニットを導入することにしました。D ユニットは今4種類が販売されています。無印の D ユニット、D ユニットプラス、D ユニットウォーターレジスタンス、D ユニットバッテリーサブターミナル、これらです。違いは主に常時電源のありなしです。電源にはバイクのメインキーをオンにした時に流れるアクセサリー電源と、バイクのメインキーがオフでも流れる常時電源があります。基本はアクセサリー電源が取れればいいんですが、エンジンを切った後も駐車監視ができるドラレコや防犯アラームなどは常時電源が必要になってきます。では4つの D ユニットの違いを見てみましょう。無印の D ユニットはアクセサリー出力のみで、出力端子は義母子端子が3セット、 M6 のボルトで止める端子が1セット、合計で4つの出力が可能なモデルです。過大電流から守るヒューズもついています。ドラレコなど常時電源を使わないなら無印でも良いかもです。 D ユニットプラスはアクセサリー電源だけではなく常時電源も出力できるモデルです。端子はアクセサリー出力の義母子端子が3セット、常時電源の M6 端子が1セットついています。こちらもヒューズ付きです。ドラレコを使うならもちろんこのモデル一択ですが、これから D ユニットを買う人にも一番のおすすめモデルです。D ユニットウォーターレジスタンスは防水機能があって小型なんで、バイクの外側にも付けられるモデルです。D ユニットの無印やプラスを収納するスペースのないバイクなどで重宝しますね。端子はアクセサリー端子が3セットついています。ヒューズが付いていないんで、指定電流を超えてしまうと配線が遮断されてしまい、本体ごとの交換となるリスクはあります。D ユニットバッテリーサブターミナルは、ある意味バッテリーの延長コードです。バッテリーがバイクの奥の方に収納されていて、電源を取り出しにくい時に使うんです。常時電源の M6 端子が1セットあります。今回自分はドラレコをつけるために、常時電源が流れる D ユニットプラスを選びました。取り付けるドラレコは、バントリューの F1 です。これは駐車監視機能があって、キーがオフの時でも衝撃や振動が加わると自動で録画してくれるんです。そのため常時電源が必要なんです。このバントリューの F1 はバイクのドラレコでは珍しい 4K 画質で録画できる優れものです。別の動画で詳しく紹介しますので、そちらもぜひ見てください。こちらが D ユニットプラスです。常時電源もというのが頼もしいですね。本体はそこそこ小さめです。幅が 85mm、 奥行きが 40mm、 厚みが 25mm です。ケースはサイドのパネルを押して開きます。アクセサリー電源の出力は3セット、出力はデフォルトでは 5A が2つと 7.5A が1つの、合計で 17.5A まで対応します。ただこのヒューズを交換することで最大 20A まで対応できます。常時電源の出力は 20A となっています。それぞれヒューズが交換可能なんで、過大電流が流れたとしても安心ですね。アクセサリー電源の接続は、ホンダやスズキのバイクで使われる CA-CB103 の義母子端子です。差し込むだけで繋げられるのがいいです。ちなみに義母子端子は、ヤマハや自動車で使われているものと太さが違うのできちんとはまりません。常時電源は M6 ボルトで止める端子です。プラスとマイナスの距離が離れているのは、ショート防止になって安全ですね。電気が流れる部分はシリコンで保護されています。こういった安全面を考えた作りが素晴らしいです。さすがデイトナ、信頼が持てますね。バッテリーとつなぐ部分はプラスとマイナスがクワガタ端子、アクセサリー電源が義母子端子のオスです。付属品として本体を固定する結束バンドが2本付きます。
こうやって本体に通して使えます。両面テープも付いています。本体を貼り付けて使う感じです。アクセサリー電源を取る結束コネクターです。今回は分岐ハーネスを使うので使えません。アクセサリー電源はレベル250のシート下にあるライセンスカプラーから取り出します。その電源取り出しハーネスです。レベル250の場合はサイドパネルからもアクセサリー電源は取れます。でもサイドパネルの狭い場所に無理くり押し込む形になるんです。それが嫌なんで自分はシート下から取ることにしました。では D ユニットプラスの取り付けです。今回はプラスの取り付け方法ですが、無印や WR も同じ取り付け方です。電源取り出しハーネスの黒い線、これはアースなんですが D ユニットでは使わないんで絶縁テープで保護しておきます。バッテリーはシートの下にあるのでまずはシートを外します。中はこんな感じですね。バッテリーにアクセスするにはこれらを外していきます。まず赤いコネクタを外します。下にある爪、ここを上に持ち上げます。次にこうして引き抜きます。コードのついていない方に引き抜きます。次にこのカプラーを外します。上に引き抜くだけです。この板がカプラーのここに刺さっています。コネクターのコードの束をクリップから外します。黒いコネクターも外します。ここの下に爪があるんで爪を上に持ち上げてコードのついている方に引き抜きます。黒いリレーホルダーを3つ上に引き抜きます。板に刺さっているゴムをずらせば簡単に取れます。次にカバーの固定クリップを外します。ここの2箇所で止まっています。レンチなど先の丸い棒で真ん中のピンを押します。するとロックが解除されます。指の爪で持ち上げて引き抜きます。こうやって2箇所を外します。バッテリーのマイナス端子を外します。バッテリーをいじるときは安全のために必ずマイナス端子を最初に外します。マイナス端子のネジを落とさないように取り出します。ではカバーを持ち上げます。ここの爪を2箇所外して持ち上げます。マイナス端子がカバーに通っているんでここも抜きます。これでカバーが外れました。アクセサリー電源を取ります。今回はライセンスランプのアクセサリー電源を使います。このカプラーの根元側の白いカプラーがライセンスランプのアクセサリー電源ですね。これを外します。ここの爪をマイナスドライバーで持ち上げて引き抜きます。ここにハーネスを差し込みます。そしてさっき外したカプラーをはめます。これで分岐は OK です。今回は D ユニットとドラレコ用に2つのアクセサリー電源が必要なんで分岐ハーネスを取り付けます。今回使った分岐ハーネスはこちらです。取り付けたところは抜け防止も兼ねて絶縁しておきます。D ユニットのプラス端子をバッテリーのプラス端子につけます。まずは赤いゴムのカバーを外します。バッテリーを触るときは感電しないか不安になりますね。プラス端子のネジを緩めます。 D ユニットのプラス側、赤色のコードですね。このクワガタ端子を差し込んでネジをしっかりと締めます。プラス端子のカバーをしっかりとかぶせます。ここが露出しているとショートの危険があるんでしっかりとカバーで覆われていることをチェックします。大丈夫ですね。ここで一旦通電の確認をしましょう。アクセサリー電源を軽く差し込んで接触させます。マイナス端子を仮止めします。これで電圧を確認します。まずキーがオフの状態で確認します。常時電源が来ているかチェックです。大丈夫ですね。アクセサリー電源も確認します。針が動かないんで電源は来ていないです。大丈夫です。次にキーをオンにします。常時電源はちゃんと来ています。アクセサリー電源も確認します。ちゃんと電気が流れていますね。大丈夫です。ではキーをオフにします。 D ユニットの蓋も閉めます。
さっき仮止めしたマイナス端子を外してネジを取り外します。アクセサリー電源のギボシ端子をしっかりと奥まで差し込んではめます。ではバッテリーカバーを戻しましょう。マイナス端子をカバーに通します。カバーをはめたらピンを止めます。真ん中のピンを上に出して穴に差し込みます。そして真ん中を押すとカチッと止まります。このように2箇所をピンで止めます。コードの束をクリップに戻します。黒いカプラーもスライドさせてはめます。赤いカプラーもスライドさせてはめます。黒のリレーホルダーを3つ元の場所に戻します。カプラーも元の場所に差し込みます。これでカバーが戻りました。最後に D ユニットのマイナス端子をバッテリーのマイナス端子にはめます。使わないギボシ端子は安全のため絶縁しておきます。これで取り付けは完了です。D ユニットはドラレコと合わせて置き場所を決めます。自分はこの場所に配置しました。レベル250の場合、シートの下が狭いんで、 D ユニットはどこに配置してもシートの下にある出っ張りにぶつかってしまいます。この出っ張りは車検証を固定するもので特に利用はしていません。そこでこの出っ張りを切りました。使ったのは100円ショップのノコギリです。これで出っ張りを切り取ります。プラスチックは柔らかいんで簡単に切断できます。このようにシート裏の出っ張りはなくなりました。シートと D ユニットが干渉することはないです。はい、今回はデイトナの D ユニットプラスの紹介でした。皆さんの電源取り出しの参考になれば幸いです。よろしければぜひチャンネル登録と高評価もお願いします。それではまた、ご安全に。